武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。First blood. 速さは無敵だ。 An ally has been slain. An enemy has been slain. Sorry. いつからでも遅くない。自分自身のことがわからないのは厄災だ。理解するだけで生かして速さは無敵だ。私を倒せる人はいない。傷つけるためではなく、断りを教えるためだ。
been destroyed.